車にも不発。電車静岡行きは3分ほどの待ち合わせです。
並みに到着です。ゴールドお客様お支度お願いします。お出口右側です。次は三島です。新幹線と伊豆箱根鉄道線ご利用のお客様お乗り換えです。三島から下りの新幹線ご利用のお客様は23時4分発。失礼しました。22時12分発。小玉号静岡行きの5番線から連絡しております。次は三島です。三島から下りの新幹線は22時12分発。小玉号5番線からです。伊豆箱根鉄道線ご利用のお客様は地下道通り越し線7番8番9番線からです。
客様を試着お願いします。お出口左側です。新幹線と伊豆箱根鉄道線ご利用のお客様お乗り換えです。まず行き発車します。ドアを閉めます。ご注意ください。ドア閉まります。次は終点の沼津です。沼津から先、高浜、原、吉原、富士清水、静岡方面においでお客様、ご利用の反対方1番線から21時35分発、普通電車静岡行きが連絡しております。御殿場線、下戸堀その今の御殿場方面は3番線から21時48分発、御殿場丸交通行きが連絡しております。
乗車ありがとうございました。まもなく終点の沼津です。落とし物、忘れ物の当たり線をしてください。お出口は2車です。2番線に到着です。オルタモンの方が1番線から21時35分発普通電車の静岡行きが連絡しております。大手間線は3番線から21時48分発大津行きが連絡しております。